の空城城太郎はいわゆる不良のレッテルを貼られている。喧嘩の相手を必要以上にぶちのめし、未だ病院から出てこれねえ奴もいる。威張るだけで脳なしなんだ。気合を入れてやった教師はもう二度と学校へ来ねえ。料金以下のまずい飯を食わせるレストランには代金を払わねえなんてのはしょっちゅうよ。だがこんな俺にも吐き気のする悪はわかる。悪とはてめえ自身のためだけに弱者を利用し踏みつける奴のことだ。ましてや女を。貴様がやったのはそれだ。ああ、おめえのスタンドは被害者自身にも法律にも見えねえし、わからねえ。だから俺が裁く。悪？それは違うな。悪とは敗者のこと、正義とは勝者のこと、生き残った者のことだ。家庭は問題じゃない。負けた奴が悪なのだ。とどめくらえ。何？敗者が悪？エメラルドスプラッシュ。それじゃあやっぱり。何？バカだ。エメラルドスプラッシュを弾き飛ばした。てめえのことじゃねえか。裁くのは俺のスタンドだ。なんてパワーのスタンドだ。さっきは不意を食らってちょいと胸を傷つけただけだ。やわなスタンドじゃなくてよかったが、しかしますます凶暴になっていく気がするぜ。危ないところだった。What the hell? Why did I get so many copyright emails?